皆さんこんにちは。今回は脳をトレーニングするシナプソロジーというエクササイズをご紹介します。集中力、判断力の向上だけではなく、疲労を回復させる効果も期待できるエクササイズです。それでは一緒に行っていきましょう。まずは私と一緒にじゃんけんをやっていきましょう。後出しじゃんけんです。私がじゃんけんポンと出した手に対して、勝っても負けても構いません。違うものを出していきましょう。その時に出した手を声に出してみてください。口を動かすことでより脳が刺激されますので、声に出しながら動作を行っていきましょう。まずは私がやってみます。こちらが私の手、こちらが皆さんの手だと思ってください。じゃんけんポン、チョキ。このように私が出した手に対して、皆さんは勝っても負けてもいいので違う手を出していきましょう。チョキというように出した手を声に出すことも忘れないでくださいね。それでは始めます。じゃんけんポン、じゃんけんポン、じゃんけんポン、じゃんけんポン。はい、 OK です。それでは刺激を変えていきましょう。今度は皆さん勝ってください。それではいきます。じゃんけんポン、じゃんけんポン、じゃんけんポン、じゃんけんポン。はい、 OK です。少し迷ったりしましたか？実は迷った時や間違えたと気づいた時に脳が活性化するエクササイズです。それではさらにスパイスアップ、刺激を変えていきましょう。今度は皆さん負けてください。それではいきます。じゃんけんポン、じゃんけんポン、じゃんけんポン、じゃんけんポン。いかがですか？少し迷ったりしましたか？それではさらにスパイスアップ、刺激を変えていきましょう。今度は皆さんグーチョキパーを一度覚え直してください。これをパーと言います。これをチョキと言います。これをグーと言います。もう一度確認しましょう。パー、チョキ、グー。このように出す手を声に出しながら私に負けてください。それではやってみます。じゃんけんポン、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 じゃんけんポン。いかがでしたか？間違えたと気づいた時、または迷ったりした時に脳が活性化していきます。頭がすっきりしたり、または集中力が高まったりすることが期待できます。次は脳のトレーニングと一緒に肩周りの筋肉を動かして体をほぐしていきましょう。皆さん4つの動作を覚えてください。1、右肩を回します。右手を肩に乗せて肘で丸を描くように回していきます。2、左肩を回します。左手を肩に乗せて肘で丸を描くように回していきます。3、両肩を回します。両手を肩に乗せ肘で丸を描くように動かしていきます。4、肩甲骨を寄せます。両手を後ろに組み、肩甲骨をぐっと寄せて胸を開いていきましょう。もう一度確認します。1、2、3、
4。それでは今から私が数字を言いますので、皆さんはその数字を言いながら動作を行ってください。私は動きませんので、皆さんは動作を思い出しながら数字を声に出して動いていきましょう。それでは行きます。2、1、4、3、2。いかがでしたか？それではさらに刺激を変えていきましょう。スパイスアップです。今度は数字を色に変えていきます。1は赤、2は青、3は黄色、4は緑。このように数字を色に変えていきます。私は色を言いますので、皆さんも色を言いながら動作を行ってください。それではいきます。青、緑、赤、黄色、赤。いかがでしたか？一瞬迷ったりしましたか？迷った時や間違えたと思った瞬間に、脳内にある神経細胞と神経細胞をつなぐシナプスが形成されたり、つながりを強めたりしていきます。ですので、間違えることを楽しみながらエクササイズを続けていきましょう。では今度は私は色を言いません。こちらのお手玉をお見せします。皆さんは色を見て、この色を言いながら動作を行っていきましょう。ではいきます。はい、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 ではさらにスパイスアップ、刺激を変えていきましょう。今度は私は物の名前を言います。そのものが何色なのか考えながら動作を行っていきましょう。例えばポストと言ったら、皆さんは赤と言いながら右肩を回します。このように動かしていきましょう。ではいきます。バナナ、ほうれん草、空、いちご、海、レモン、トマト。いかがでしたか？少し迷ったりしましたか？肩も一緒に動かして、頭と肩周りが少しすっきりしたのではないでしょうか。最後は足元を使ったエクササイズです。立って足踏みをしていきます。椅子に座ったまま足を動かしても構いません。足を動かすのが難しい方は、手を足踏みのように動かしてみてください。足踏みをしながら3で動きを止めるというエクササイズです。
まずは私がやってみます。1、2、3、4、5、6、7、8、9。このように数字を言いながら3の倍数で動きを止めていきます。口周りを動かすとき、大脳の大きな領域が使われます。口を動かすことによってより脳を活性化する、脳をトレーニングしていく効果が期待できますので、ぜひ声を出しながら動作を行ってください。では私と一緒にやっていきましょう。右足からいきます。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12。はい、 OK です。ではさらにスパイスアップします。今度は数字をあいうえおに変えていきます。このようにやっていきます。あいうえおかきくけ。今度は私は声に出しません。動きだけを行います。皆さんはご自身であいうえお順を言いながら3の倍数で動きを止めていきましょう。では行きます。右足から行きましょう。せーの、はい、 OK です。いかがでしたか？最後まで言えましたか？だいぶ混乱した方もいらっしゃるのではないでしょうか。ですが混乱した時が脳が活性化する時ですので、ぜひこの混乱を楽しんでください。では最後のスパイスアップです。今度は数字とあいうえおをミックスしていきます。まず私がやってみます。数字からいきますね。1、2、あ、3、4、い、5、6、う。このように動きの3の倍数の時にあいうえおをミックスします。では私は声に出しませんので、皆さんは声に出しながら動作を行っていきましょう。右足からいきます。せーの、間違えてもいいですよ。頑張って。はい、 OK です。いかがでしたか？足元を動かすことで足の筋肉が働いて血流もアップします。脳と筋肉を動かすことで頭も体もすっきりしたのではないでしょうか。五感や認知機能を刺激しながら体を動かすことで脳を活性化し、気持ちも元気にしてくれます。ぜひ一つでもいいので脳トレエクササイズを暮らしに取り入れてみてくださいね。